からさ、くしゃみは止まんねえんだよ。腹水しちゃいまし。お前らにくしゃみしたからどこかき氷のかけらが飛んでっちゃった。口入った？死ぬよ。にゃーな契約者。理科の扉が閉じられたでやな。にゃーにゃー。もう帰ろう。お前らもうちょっとここで遊んでってもいいよ。そのうち消えちゃうから気をつけろよ。世界の勝率に飲み込まれんように。じゃあな。